神の愛する兄弟姉妹の皆様、聖書を読むといつもいろんなことを考えます。例えば、エリシャの20個のパンいただいて、100人と分かち合う。フランス人が理論的だから、パン屋さんの息子だから、パン5人で分かったら、100人20個あるから100人が養われると思います。だけど、このイスラエルのパンは、フランスのパンと違って、小さい平らのようなもの。だから、100人のために足りない。問題は、この100人、どこから来たか、急に100人と書いてある村の人か、わからない。これも謎です。エリジャは、もらったもの、私のためじゃない。飢饉だからみんな困っているから、みんなに配ってください。そこで、そのパンの増加があった、残り物もあったそうです。福音の中でも、少年がパンがある、魚もある、それはキリストに与えたと書いていない。他の福音の中で青年が持っていると書いてある。だから当然考える、その少年がイエスにパンと魚を渡したアンドレを落として、もう一つの問題は、パンのくずと書いてある日本語で、くずというと、パン食べてからテーブルにいろんな小さいもの、そうじゃない。パンの残り物と書かないと、パンを割って、だから半分のパン残っている、これはくずじゃない、これはパンの残り物。くずとすると、イメージ違います。くずは詰まる必要でない。小鳥が来て、それを食べるからです。いいでしょう。だから聖書を読むとき、いろんなことを考えてください。どうしてこんなふうに書いてあるかとか、どうしてそのことははっきりわからないかについて考えたらいいと思います。説教に始まります。この人たちに与えて食べさせなさいと預言者エリシャは命令しました。また、イエスは自分のすぐそばに集まっている群衆をどのようにして満腹させようとかと考えていました。食べることは避けることのできない人間に必要な温床です。生まれたばかりの赤ちゃんも自分を養い生きるためにどうしても食べなければなりません。動物も生まれる途端、その母親から乳を飲む。イエスも預言者エリシャも数えきれない人を養うためにたった一人の人の助けを受けました。見知らぬ人は厚尾のパンである大麦のパン20個と一袋の新しい穀物を預言者エリシアに与えました。ある少年はイエスに大麦のパン5つと魚2匹を捧げました。この見知らぬ2人は、神に使わされた人を信頼して持っていたものを分かち合ったので、すべての人は食べて満腹になりました。そして残り物は十分ありました。私たちは主の祈りを唱えるとき、神が日ごとの糧を与えてくださるように願っています。これは日本語で糧、ラテン語でパン与えてくださいと言われています。この願いは自分たちが持っているものを誰か他の人と分かち合うように私たちを誘っています。なぜなら、私たちの必要性に効果的に応えるために、神は私たちの協力を要求されるからです。私たちの努力を通して神は私たちの世話をなさるのです。今日も与えたまえし神よ、
あなたは時に応じて食べ物をください。すべての命あるものに向かって御手を開き、望みを満足させてくださいと、先ほど私たちは支援の言葉を借りて歌いました。私たちができる物事で、神はいつも私たちの考えでは無理な技を行っています。私たちかけていることへの恐れに対して、神は力を示して私たちを守り、助けます。ミサで私たちが献金の形で分かち合うものは、聖宴歌の時に私たちを養い、私たちの飢えを満たす命のパンに変化されます。確かに私たちが与え分かち合う物事は、私たちを神の神聖に引き寄せるものです。この事実についてたびたびゆっくり考えること、そして神に感謝することは大切です。イエスはいつも群衆のことを心配しています。飢えている大勢の人を見て、イエスの心はひどく痛みます。イエスに倣って、非人間的な状況に置かれ、必要なものがない人の苦難について、私たちが敏感になる必要性があると思います。あらゆる面で全人類を救いたい神の計画に、自分自身の分かち合いの行動を組み合わせることを学ぶことが必要です。与えること、受けることと分かち合うこと、この行いは人間の人生を以前より美しく豊かさにあふれるものに変化させます。そういう理由で、私たちの命が永遠に美しく豊かさにあふれるように、イエスはご自分のすべてを私たちに与えようとしました。皆これを取って食べなさい。これはあなた方のために渡される私の体です。と、兄弟姉妹の皆様、できるだけこの神秘をよく考え、黙想し、それに完全に生きるように努めましょう。私たちの主イエスキリストによって、アーメン。